違ってくる。だからそれが届くのが別になったら、まだ実質的会員ぐらいのマジでやられてしまう。パイロットは大丈夫かな。電話をかけてみよう。受話器を取って耳に当ててください。電話が混み合っております。あ、話中だ。パイロットに電話がつながらないよ。そうだ、災害用伝言ダイヤルにメッセージを録音しよう。正しい番号を押してください。171。あ、これですね。災害用伝言ダイヤルです。メッセージを録音する場合は1を押してください。録音スタート。お母さん、今人丸小学校にいるよ。ここに避難してるからね、心配しないでね。録音が終わりました。受話器を戻してください。はい。録音したメッセージを聞いてみよう。ピコエットは大丈夫かな。171にメッセージが入ってるかも。聞いてみよう。メッセージを再生する場合は2を押してください。お母さん、今北丸小学校にいるよ。ここに避難してるからね、心配しないでね。災害用伝言ダイヤルを覚えよう。Thank you.